ZOZO の創業者で、スタートプレイ社長の前澤友作氏が10日、自身のツイッターを更新。前澤一人親応援基金の創設を発表し、第1弾として、現金10万円を1万人のシングルマザー&ファザーに配りますと明かした。同基金のサイトでは、基金創設の思いを掲載。助けたいとか、救いたいとか、そういうボランティア的なことではなくて、シングルママも、シングルパパも、きっといろいろあった人たちなのに、なんかたくましくてたまに弱くて、人間らしくて、素敵だなっていつも思ってるのですと率直な考えを、綴った。一人親の子はかわいそうだなんていうのも、きっといくて、いろいろあった人の背中の方が、何にもない人のそれより大きくて、そんな背中を見て育ってきたからなのか、一人親に育てられてきた、身近な友達を思い返してみても、みんな優しくて、人の気持ちが分かるいい奴らで、としみじみ。だから、僕はこの基金をとても前向きな基金にしたいのです。いろいろあった人たちが、堂々とそのかっこいい背中を子供たちに見せ続けられますように、前澤一人親応援基金を始めます。コロナで大変ですが、一緒に先行いていきましょう。これからよろしくお願いしますと結んだ。応募買った方は、前澤氏のツイッターをフォローし、対象ツイートをリツイート。アンケートに回答すれば完了となる。20歳以下の子供と同居で、配偶者のいない一人親が対象。応募者が1万人を超えた場合は当選者を抽選で決める。締め切りは5月15日午後11時59分、入金は5月18日から始まるという。またツイッターでは、前澤からのお願いとし、一人でも多くの一人親の皆様の目に、このプロジェクトが入るよう RT での拡散のご協力、お願いします。また、本当に大変な人は、Twitter を見る余裕もないかもしれません。周りにそんな方がいらっしゃれば、ぜひこの基金についてお伝えくださいと呼びかけている。